新しく作った焚き火台の燃焼実験をやってみます。ちょっと風が強いんですけど、コーヒーのねお湯が沸けばいいんですけどね。燃え方はですね結構いい感じですね。ちょっとね火が流れちゃってるんでお湯が沸くかどうかというと微妙ですね。この焚き火台ですね、三角形なんでね、薪も三角形にきれいに置けるんですよね。しかしよく燃えますね、風があるとね。あ、沸騰してきたんじゃないですかね。おー、当たり前ですがね、無事沸騰しましたね。これでコーヒーがいただけます。ちょっと火が強すぎて蓋ができない。せっかくなんでね、持ってきた薪はちょっと全部使ってみたいと思います。ちょっとねつぶ貝とね、今日はココアにしてみました。真上からです。燃焼実験終了です。結構こんなにね燃えかすもたまらなさそうですね。よく燃えました。以上で終了です。そこの辺でやってて挨拶ぐらいしに行こうかと思って、ここノンアルコールビール1本持って出発したんですよ、挨拶に。で結構向こうだったみたいで、たどり着く前にノンアルビールが空になったんで折り返してきて結局会わなかった。暑すぎて一瞬で飲み物がなく。今日は暑かったもんね。今日は暑かったですね。これね結構ね火の回りがいいんだよね。下からグイグイ広くなる。で灰もねあんまり残らなかったよ、昼間やった時。完全燃焼。風も強かったですね。やっぱこれぐらいの方がいいね、火のこの立ち具合が。流れちゃってね、朝やった時は。いや三角形いいね。
ね。すごいそれオリジナリティでいいな。これ多分ないよね。ないですね。その編むっていうその発想がないもん、焚き火台に対して。この手間がね半端じゃないんだよね。確かにね、真似もできないな。技術的にも無理だし、手間的にも無理。まあやる気になればあれなんだろうけど、俺ら2脚いらねえしな。テストを終えちょっと洗ってみました。後ろはねいい焼き色なんですけどね、手前はちょっと黒ずんでます。でもまあステンレスだけあって特に目立っておかしくなったという場所はありません。でね、これコンマ1ミリのステンなんでね、こうぐにょぐにょ曲がるんですよね。ぐにょぐにょ。なんでね、こうバイクツーリングの時にね、こうカバンのねところにくっつけておけばね大丈夫そうですね。結構曲げても復活するっていうね。